にちは。はい、こんにちは。長野インターネット放送局と申します。はい、よろしくお願いします。今上田市の稲倉の里農村交流館に来ておりますけども、ここに面白い車があるんですけども、そのことも含めて自己紹介をお願いいたします。はい、私石井志郎と申します。現在、上田市の地域おこし協力隊をやっております。それと同時に、今ご覧の通り稲倉の棚田保全委員会の事務局のメンバーでもありまして、でこの1月からはですね、はい、地域のまちづくり協議会のおっちゃんたちと一緒にですね、町を盛り上げようということで NPO 法人まち盛りというものを設立しまして、その理事もやっております。町を盛り上げたいと、はい、そういう趣旨の会なんですね。そうです。今回ここにちょっと珍しい車があるんですけども、はい、これは何でしょうか。これはね、バモスホンダという車です。バモスホンダ、はい、ホンダって書いてありますね、はい、今ホンダのディーラーに行けばホンダバモスという車売ってるんですけど、はいはいはい、あれとは全く関係ありません。あ、関係ないですか。はい、あの名称はバモスホンダです。あ、はい、ちょっと違うってことですね。全く違うんですね。これ軽トラックです。はいはいはい、はい、あのホンダバモスは乗用車ですね。はいはいはい、はい、これ軽トラックで、それも世界唯一の4人乗りの軽トラックです。ちょっとなんか昔見たことあるような車ですけども、かなり古い車じゃないんですか。はい、多分僕ら世代より上じゃないとご存じないと思いますけど、昭和45年から7年の間に2500台のみが作られた珍しい車です。2500台。はい、限定だったんですかね。いや、限定じゃないんですけど人気が全くなくて生産終了になりました。なんか私あの小さい頃見たことあるような思い出がありますけども。そうですね、それぞれの県に数台あるかないかっていうとこじゃないですか。じゃあ見たってことはすごかったってことですよね。非常に珍しい車ですね。今100台残ってるかどうかってとこじゃないですか。これは特徴といえばオープンカーね。はい、まあ、2人乗り仕様と4人乗り仕様があるんですけども、はい、まあ、特に4人乗りは珍しくてね、はいはい、で、そうですね、うん、ホロを取っちゃえば完全にフルオープンなんですよ。ホロもあるんですか。ホロもありますけど、まあ、取っちゃってますね。今日ね、天気もいいし、はい、でドアもないっていうのはちょっと珍しいですよね。なんかここに本当はバーがあるんですかね、これ。そうなんですよ。これがまあドア代わり。安全のために。はい。なるほど。まあ、これらの車ですけども、はい、どのようにご利用する予定なんでしょうか。はい、今まだ整備とか調整の段階なんですけどもね、はい、4月の28日、まあ、ゴールデンウィークがスタートすると同時に、はい、この稲倉の棚田をですね、はい、この車に乗っていただいて、はい、ガイドするためにの人にこの車を選びました。はいはいはい、ちょうどオープンカーだし、はい、景色のいいところがこう見れると、はい、そうなんです。すごくいい感じだと思いますけど、そうですね。で、まあ、サイズもね、農道を走るにはちょうどいいっていうか、もう普通乗用車いわゆる5ナンバーだと大きすぎて、はい、ターンできないっていう場所が多いんですよね、うん、昔の軽の乗用車の規格なんで一回りちっちゃいんでしょうかね。ものすごくちっちゃいです。今の軽トラよりぐっとちっちゃいです。なかなか希少価値のある車ですね。はい、それであと2ヶ月ぐらいですね。そうですね。それまでに何か準備とかあるんですか、この。はい、実はこれまだ借り物でして、はい、我々町盛りで購入できてるわけじゃないんですよ。なるほど。非常に高い買い物になりますし、はい、出来上がったばっかりの NPO には資金がないんで、その資金を、今皆様のご協力をいただいて、ということで、クラウドファンディングで資金集めをしてます。はい、なるほど。はい、キャンプファイヤーというクラウドファンディングサイトでですね、はい、つまりインターネットを立ち上げていただいて、はい、キャンプファイヤーとバンモスという2言を入れていただいて検索していただくとペロッと開きますので、はいはい、そこで、我々がやろうとしていること、それから、どんなことをお願いしているかということもご確認いただけますので、まあ、要はこの車を私どもの手に入れて、でここの稲倉の棚田でですね、はい、そういった手に入れるために資金の提供していただいたご支援者の方々や、あるいはあそこにもありますけども、はい、保全活動協力金なんていうのことも年中これ募金してるんですけども、はい、一定額以上の募金をしていただいた方にサービスで、はい、こちらをガイドしようと思ってるんですね。はい、やっぱりね、一番皆様が喜ぶのは軽トラに乗っていただいて案内するってことなんですけど、はい、農道のね、部分は別に構いはしないんだけど、はい、ごくわずか一般道があるんですよ。ここ軽トラに乗っていただくとね、怒られちゃうことになっちゃうんで、なるほど、困ったなっていうのがずっと懸念だ、懸案だったんですけど、これなら問題ないですよね。
なるほど。みんな乗ったまんま、はい、車検付きの車で走っていただけます。どうぞと。はい。はい。この棚田では将来どんなふうな活動をされようと思ってるんでしょうか。はい、もうずいぶん昔から、もう今から20年近くになるですかね、はい、一度は林、森に帰りかけたこの稲倉の棚田も、はい、まあ、私どもの先人たち、先輩方が一生懸命努力して、こんな美しい棚田に復旧されたんですね、はい、で我々はさらにそれを進めていかなきゃいけないし、ただ復旧して稲作するだけじゃなくて、特別に美味しいお酒、お酒じゃないや、お米ができるし、ね、それで美味しいお酒もできるし、 そうですね、それを多くの方に味わっていただくために、まあ、きちんとブランディングをしながら、はい、で買っていただけるようにしなきゃいけないですし、うん、それと同時に棚田をここから見るだけではなく、はい、もうこんな V 字型の棚田ですからね、うん、対岸に行ってこっち見るのとはまた全く違う景色になりますので、そういったことも皆さんに体験していただくためにこういった車もご用意しようと思ってるし、はい、でどうせご案内するんだったら知られざる部分、うん、例えばこの棚田にはね、はい、非常に珍しいんだけど、あぜに古墳が組み込まれてるんですよ。古墳、はい、はい、古墳っていうのはもう1300年とか1500年前にできたものが、うんうん、ここにあるんですよ、棚田に。あるんですか。だからすげえ棚田なんですよ。でそういったことも現物を見ていただいて、それも歩いてじゃなかなか行けないところにあるんでね。昔からここはじゃあ古墳、昔からここは農業をやっていたってことですかね。はい、その証明になると思うんだけども、まあ、昔のお百姓は本を書くことも読むこともなかったと思われて、うん、文献が残ってないですよね。あ、だからそういったことも含めていろいろ行政には調査もしていただきたいなと思いますんで、まあでもそれはともかく見ていただけただけで圧倒的に美しい、それがどなたにも伝わるところですんでね、それをきちんと伝えたいなというのが動機です。なるほど。この車を使ってまたさらにこの棚田の良さを皆さんに親しんでいきたいと、はい、そういう、クラウドファンディングですね、はい、そうですね。でそのために周辺の開発っていうかきちんと整備することも県のご協力を得ながら、はい、いただきながらどんどん進めてあります。その辺もね、遊歩道とかきちんと春には出来上がりますし、あちらには今見えてますけど、はい、北アルプスがもう一望になるような、はい、包囲板もこの春整備されます、はい、どこにいいですか。もうすぐそこに岩があるでしょ。はい、あります、あります。あそこに包囲板が設置されるんですよ。へー。でどの山が槍ヶ岳なのか、はいはいはい、どの山が穂高岳なのか一望になります、はい、すごく景色いいところですよね。最高です。上田市街からは北アルプス見えませんから、はい、ここからは見えるんですよ。あ、なるほど、はい、素晴らしい。ロケーションもいいと、そういう感じでしょうかね、はい、山岳絶景の棚田と呼ばれてます。なるほど、うん、ぜひ、5月ですね、4月、5月にいろんな行事を控えているということですが、ゴールデンウィークからはこれでご案内がスタートしますし、はい、で5月の下旬には田植えが始まりますし、うん、そうするともうこの棚田の今はね寂しい景色ですけど、はい、緑がどんどん増えて非常に美しい季節になってきます。まあ、今工事やって、まあ、道などを整備してますね、はい。それが終わると今度は田植えと、はい、だんだんその、まあ、春に向かって、はい、準備が進められていると、そういうことです。そんな感じでしょうか。はい、ぜひ頑張っていただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、よろしくお願いします。